れが、坂本九の、なんだっけ、なんかの日です。忘れちゃった。なんか記念碑みたいなやつがあるんですよね、さっきとか。で、こちらが疎開したお家という認識でいいのかな。草刈ってあるね。ということは見学できるような設備になったのかしら。まあ今日はね、門牌屋さんいないのでブレブレになると思います。いや、やっぱ夏無理だなこれ。あれ、取り壊しちゃったかな。はい、これ、うわー、ちょっときついなー。あれです。あれなんですよ。ちょっとね、近くまで行きますか。これですよ。これが、あの有名な、あの坂本九さんがね、一時住んでいた場所。もう直す気ないじゃん。ダメ。ああ、もうだ。おうおうおう、もう障子も、もうこんなボロボロになっちゃって、まあ。ああ。はい。立ち入り禁止じゃなくなったみたいだけど、まあ。あ、涼しい。まあ、カビ草。まあ、こういう感じですね。まあ、ここが玄関というかね。ここ、で、出て、でね、中見れるのよ、あっち行くと。あっち行くとね、あの壁が壊れてて、後ろから中見れるんだけど、中は空っぽです。それは知ってるのよ、行ったことあるから。ただね、さすがにこの季節は無理だな。冬じゃないと。じゃ、ちょっとあれやりますか。ね。幅もちゃんと流れてて。素早く。素早く、どういうことでしょう。素早くって言われました。素早く動けとか。あ、わかったわかった。これを早く立て直してくれと、じゃないと壊れちゃうよと言いたいんですかね。最近あれだな、一発目になんか声入るな。それは何か意味があるのかな。はい、こちら坂本九さんがね、住んでいた場所でございますけど、はい、坂本九さんはいないですよね。なんか言って。誰もいないのかな。誰もいないんだったらもう本当に撮影しに来ただけなんで帰りますよ。さすがにね、蛇いるんでね、うん、そこに突っ込むのは嫌なんで。終わり？もう一回中入るんじゃ。はい。こんにちは。こんにちは。前、ここにね、募金があったんだよね。ゆきこ。ゆきこさんがいるの？ちょっと見てくれる？ゆきこさん。ゆきこさんじゃねえよ。
もううちの頭だとここね、ぶつけますよ。ただこれね、165とか170センチぐらいの高さしかないですね。うん。はい。一応ね、この時期に来ると、ここまでしか見れないです。ね。いた。うん。で、寒い時期になると、まあ、この辺は雪降らないんで、もうちょっと向こう歩けるんでね。そしたら、ちょっと裏の方も見学できるかと思いますよ。はい、ゆきこさん。ゆきこさんって何ですか？スズメバチがいる。早くしたいんですけど。ゆきこさん、何か言いたいことあるんだったらどうぞ。こんにちは。あ、どうもこんにちは。ゆきこさん、ここにいるんですか？ね。もうここ、もうずーっとボロボロだよね。行ってほしい。行ってほしい。どっか行けと。そっか、わかった。はぁ、ゆきこさんに嫌われたようでございます。じゃあ、帰ろうかな。ただちょっと買い物のついでに寄っただけなんでね。はい。はい、おんじゃんね。向こうにね、笠間トンネルあるからちょっと行ってみる？はい、笠間トンネルのところまでちょっと行ってみますか。ついでにね、はい、簡単に行けるルートをね。あ、ゴーストチューブ開きっぱで行ってみようか。なんか喋るかね。さあ、坂本九はこんなもんでございましたけど、あお、ごめんごめん。おお、車来てきた。え、あなた。はい、すいません。すいません。あのね、忠告してくれるのちょっと一歩遅いわ。車来てから言わないで。ピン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 言ってるけど、あ、これはあれだな、ちょっと買い物しただけで外出たのに、これはお家帰ったらお風呂入らないといかんな。ここ左側がツツジ園ですね。ツツジ咲いてる時行ったんだけど、編集してないです。彼は私に言った。なんて言ったんでしょう。彼って誰でしょう。坂本九さんでしょうか。ピコンピコン言ってるよ。ほら、ピコンピコンって。ここが大黒石ですね。3回投げて1回入れば幸せが訪れるって書いてあるけど、なんか別な説では3回連続で入れないとダメとか書いてありましたよ。どれが正解やねん。まあでもあれはね、あのちょんまげ時代のね、兵器なんでね、あれ、あの7回と笠間のね、あの お手の宗教上の戦いって言った方がいいのかな。なんかそれのね、あのお坊さんの兵隊たちがね、襲ってきた時にね、あの岩が偶然降ってきたという。だからあの下に何人か沈んで潰れてるっていう可能性があるっていうことだよね。どうだ。さあ来ました。私ここでうんじゃらが踊りました。できるだけ近いところに食べたいよね。何？爆獄？何？爆？煉獄か。で、どういう意味？煉獄って。ごめん、難しい漢字わからん。煉獄ってなんすか？まあいいや、はい。
で一回来ます。ピコン言ってるわ。